まず赤コーナーから選手紹介が始まっております。鈴木美香、そして宇野久子、最後に長代千草が紹介されております。そして青コーナーの選手の紹介であります。例によって選手紹介に何のアクションも見せておりません。青コーナーの3人組であります。姉ちゃんが、はい、まあ、ちょっとお客様の反応も違いますでしょう。例えば選手紹介でもテープ1本取りませんし ね、 そうですね。このあたりやはりまあ向こうの青コーナーは別としてね、赤コーナーの選手たちってのはちょっとこう普通の手応えと違うんで、そうですね、本当に内容が勝負になるんですよね。そういうことなんですよ。キャーキャー騒ぐ形とまた違ったりでね、はいはい、厳しいですね。そうでしょうね。今日はこういった厳しい戦の中でどういった試合を見せてくれますか。さあ6人タッグマッチでやります。宮本さん、はい、川崎市体育館でね、ダイオネスアフカと 3AA のシングル選手権で右の肩甲骨ちょっと痛めた、長代千草選手ですが、今日会って聞いてみますとそんなにひどい状態ではないみたいですね。試合はなんとかやれるって言ってましたから、あの後ですね、はい、3日ほどオフがありました、はいはい、ちょうどいい休養になったんですけどね、まあ、しかし復帰してですね、3連敗しましてね、内容は、ちょっとびっくりしました、ね、このあたり本人もだいぶ気にしてましたけどね。そうですね、はい、まあ、今日もテーピングにした上にね、サポーターしてますけどもね。そうですね、はい、松岡はいはいはい、はい、失礼します。どうぞ。今の状態なんですけど、もちろんインフォメーションコーナーでゆっくり本人の口から聞いてみたいと思うんですけども。あ、そうですか、はい、ちょっと聞いたところではですね、昨日ギプスを外したそうですね。あ、そうなんですか。それでね、試合の時にはもちろんまたつけ、外してまたやって、はいはい、そしてまたつけるという、そういう状態だったみたいなんですけど、はいはい、人体がちょっと伸びてるみたいで、うんうんうん、非常に脱臼しやすい状態が続いてるんです。あ、そうですか。ですから今日もね、ちょっとあまり手をですね使う、右手を使うような技はできないだろうということですね。なるほどね。この状態は多分あと1週間ぐらいは続くだろうというふうに本人言ってましたね。まあ、この人は何といっても気合でねレスリングをする方だから、そうですね、その辺ちょっと心配ですね。はい、はい、松岡さん、今三宅アナウンサーからも紹介がありましたですけどもね、何といっても長代千草選手の右の肩ね、今日会って私はね、何の気なしに千草どうなんて聞いたら、大丈夫ですよなんて、この人ほらそういう風に言うから、う、しっかり取材が僕できてなくてね、大したことないって今言ったんですけども、三宅アナウンサーがしっかり取材してますんでね、そんな大したことあるみたいで失礼しました本当に、ね、今日は宇野選手と鈴木選手がね、はい、いかにねカバーしてあげるかっていうのがやっぱり役割じゃないでしょうかね。あ、なるほど。千草選手っていうのはもう分かんなくなりますからね、戦ってると、はい、熱くなりますからね、うん、ですから他の2人がうまくサポートしてあげるといいですね。これ相手が悪かったとか、こういったカードを組むのはちょっと千草にとっては過酷ですよね。宮本さん、そうですね、ダイナマイト軍団を相手にしなくちゃいけないんですから、もうきっちりとね、組み方に集中的に狙ってますよね、はい、はい、ここは鈴木美香とそして宇野久子がどうカバーするか、このあたりは先ほど松岡貴子さんからもね早速指摘があったところなんですけども、早くなんとか出ていかなくちゃ、貴子さんこれ ねえ千草危ないですよね。正当的なレスリングをしないこともありますからね。まともなタッチなんて考えてたんだよね、これダイナマイトはね、どうなのか分かりませんよ。だからもう隙があったらね、どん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 こっちもやるべきですね、はい、そうですね、うん、さあ鈴木美香そして宇野久子、2人ともなんとか助けに出ようとしてるんですけども、気持ちだけでなかなか実際に出ることができません。ここはもう行った方がいいと思いますけどもね、なんとか足を伸ばしてロープレーク、今これも追放としております、はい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 、
あっと今思い切った声来ました。そうですね、どうせ君たちも早めに行ってあげなくちゃね。はい、あっと何か痺れたような状態じゃないでしょうか。あっとしかし行った、投手は健在であります。長谷川千草の投手は健在です。しかし右の肩甲骨あたりを痛めております。あっとミールキック飛んだ、これは鮮やかでした。足は使えます、足は使えます。今度は膝蹴りに行った、そして友人ドロップ。さあ長谷川千草ほとんど右手、そして右肩を使えない状態なんですけども、投手は健在であります。ここでタッチして鈴木美香登場だ。そして鈴木ロープに行った。さあ振られたのはどっちか、これはダイナマイトクイーンの方であります。目の細いダイナマイトクイーンだ。そして山本久美子は後ろから捕まえました。さあまた青コーナーに捕まった鈴木美香であります。さあ山本が行こう、今度はうまい、今度はうまい、どうか。カウント2を取りました鈴木美香。今度は宇野、来たくなかった。強烈なミサイルキックを炸裂いたしました。場内が沸いてまいりました。そしてバックを取った、どうか、バックドロップ、強烈に入った。なあ、うまいな、うまいな。しかしあのジャガー、はい、今日はあの、新人選手がね2試合、はい、この前に試合をやってるんですが、新都市生まれ帰ったんで今日はどうかなと思ったんですけども、さすがですね、湧いてきましたですね。そうですね、やっぱり違いを感じますね。安心しましたよ、これあの湧いてこないとね、僕の実況放送が全部あの館内に流れて、ねね、先ほどね、新人選手があの試合してる間、私会場ずっと見てまいりましたので、8対2の、ね、割合でお子さんが2なんですね。ということは熟年のね、本当にもういい大人の方ばっかりなんで多いんです。それだけ一生懸命見てらっしゃる、はい、あのお子さんがいつも多いでしょ、会場、はいはい、キャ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 声多いですけど、今日はね、はい、声はないけど、その間熱心に見てる、うん、なるほど、なるほど、はい、あいや、松岡キッコレポートありがとうございました。見てください、三宅くん今日はあの仕事いらないみたいですね、僕はね。夏木くんじゃなくて、あのキッコさんにあの仕事取られてるよ。私が遠慮してないですぐそうやって先輩取られちゃって頑張んなさい、もうそう。本当、三宅さん多いでしょ、本当ですね、あそう言われてみれば、はい、ねえ、あのリーグサイド、お子さんの姿本当少ないですもん。そうしますと今日はあの少ない切符を、ね、子供は家に留守番させておいて、ね、熊本の人たちはお父さんお母さんが主に、ね、家庭内で相当なあの層になったかも分かりませんですよ。2階席の奥の奥まで、はい、熟年層の方で、ね、しかしこういったあのファンの皆さんに囲まれて試合をする選手も久しぶりでしょうけども、私の実況中継もですね、考えてみたらもう10年ぐらい前ですね、こういった大人のファンに囲まれてね、実況中継するっていうのはそれだけにまた違った反応があるかと思いますが、選手にとっては今日はいい勉強でしょう。さあ宇野久子登場いたしました。宇野がロープに振った、振られたのがどうか、ダイナマイトクイーンのようであります。さあそしておっと打っていった、場外乱闘になりました、場外戦になりました。場外戦はどうでしょうか、場外戦になりますとダイナマイト軍団の方がちょっと有利な気もしますが、その投擲前強烈であります。お客様には気をつけてもらいたいと思います。ほとんどこういった場外乱闘は経験したことがない今日はお客様が多いようでありまして、場外乱闘は十分気をつけてもらいたい感じであります。さあ今宇野久子がリング内に入りました、宇野久子リング内に入りました。大丈夫かなと思ってちょっと心配になりますですね、宮本さんね、選手ではなくてお客様の方、はい、みんな身を乗り出して感染してますからね。さあ今日はドロップ結局空振りに終わりまして、岩本久美子、さあ主導権はダイナマイト軍団だ。青コーナーに今宇野久子を持っていきました。そして投げ飛ばされました宇野久子、長谷千草登場でありますが、完全に勢いは青コーナーであります。あこういったところを出ていったんですけども大丈夫でしょうか、ちょっと心配になってまいりました。長谷千草おっと三塁キックうまくかわした、しかし今逆に入っていたら大変なことになりました。さあ長谷千草は岩本久美子、今度はこちら側三人攻撃、青コーナー赤コーナーでやります。そして宇野と鈴木が行った、おーっと今度は相打ちですね、味方同士のキック、どんどん打って倒れました長谷千草。さあ今度は長谷が捕まるか、長谷をなんとか助けようという宇野とそして鈴木であります。おどうか、タッチできる、あーっと下に落とされた、
長代にタッチの手を伸ばしておりましたが、その間に長代ちぐさ、またもカウント3を決められてしまいました。いやー、長代ちぐさがね、こんな形であのボール負けをするってことはほとんどないんですけどね。そうですね、はい、あの同士打ちがやっぱ痛かったですよね。痛かったですね。完全に5バックがありました。同士打ち、その感激をつきまして青コーナー、見事にやはりあの右の肩を痛めております長代ちぐさをカウント3ボール勝ちでやります。体固め、こんな形で長代ちぐさが負けるとは。またあの一時沸いておりました超満員のオープンドームでありますが、静まり返っちゃいましたよ。がっかりしてますよね。まあ、ほとんどのあのファンの皆様が今人気最高というクラッシュギャルズ長代ちぐさを見るのは初めてかもわかりません。その長代ちぐさが簡単にカウント3を取られてしまいました。なんか息を飲んで観戦しておりましたファンの皆さん、がっくりとした表情であります。確かに宮本さんの指摘通り、やはり赤コーナーの同士打ちが痛かったようであります。さあ、おっと、試合が終わってちょっと長代ちぐさダイナマイトキングに何か言っております。まあ、コンディションが良かったらこんな相手に負けるものかと、そういった長代ちぐさの無念さ、残念さが出ておりますリング上。睨み合いが続いております。ダイナマイトキングと睨み合い、まあ、しかし今日は長代ちぐさね、これであのこれ以上はちょっと無理っていう感じでしたね。どうか、おお、やるかな。もうあまり無理をしない方がいいような感じです。なんといってもダイナマイトキングはバカ力があります。ああ、やはりあのファンから長代ちぐさに対しまして声援コールが巻き起こっております。熊本県阿蘇郡小国通りであります。お、長代ちぐさやる、長代ちぐさやる、おーっと3人のキックルバックをされました。まあ、あくまでも冷静だったダイナマイトキングであります。まあ、なんといってもあの試合に勝ってますから、そうカットすることはありませんよ、向こうはね。バカ野郎、迷われる。最後の最後まで何かダイナマイト軍団にかわされてしまった感じの赤コーナーであります。